自己研始まりました。よろしくお願いします。始まりましたでしょうか。少し遅れました。今日はオフでやってます。今日はレッドブルスフィアからやってます。はいはい、まあ、あのオフでね、やるという感じでございます。結構久しぶりなんですけど、1ヶ月ぶり。そうなんですよ、金曜日が SFA であるときはさすがに木曜日やりにくいなというので、あの休んでました。なかなか教えてる場合じゃないみたいなことになっちゃいますからね。そうなんですよ。そうですよね。教えられてる方もちょっと嫌な気持ちになるかもしれないですよね。こんな時間の使わせ方しているので、なんか俺忙しいんだよなとか、よくないじゃないですか。まあ、なのでちょっと萎縮しちゃいますね。まあ、あと緩さがね、自己研のいいところだなと思うんで、まあ、そういう感じで、じゃあ、いますか。まあ、なんか最近こうオフの場もね、まだやっぱちょっと人が少なかったりもするんですけど、まあ、こうやっていくことによって、まあ、どんどん人が増えてくれたらいいなという気持ちはやっぱありますね。はい、じゃあ呼んできますね。はい、です。大里です。よろしくお願いします。ミートたけちさんです。お邪魔します。なんかすごいゲストっぽく感じるかもしれないですけど、ミートさん、もともとシルバーぐらい。俺はあれっすよ、スタート自己研チルドラン。そうなんですよ、自己チルっす。実はね、シルバーたいの時に風景に教えてもらって、出たから、なので。そうか、シルバータイムなんすか。そうそう、すごいっすね。そうっす、ここまで来たんですよ。やばいやつ。今グラマスとかですよね。グラマスね、やばいっすね。まあ、あの人々に意味嫌われ、ここまで耐え忍んでやってまいりました。はい、けどなんかそのけどあの時は結構楽しかったですよね。楽しかったとか人も今も楽しいよ。いやけどちょっと寂しくないですか。なるほど、ちょっと待って、びっくりした通りよ。いや、そのあの時のスフィアって、やっぱコロナ前で結構人がいろんな人がいたなっていう。いや、確かに確かに、ありがとうございます。まあ、あの活気取り戻したいよね。まあ、もう当たり前のように人がいるような感じ。確かにぎゅうぎゅう詰めだったもんね。そうですね、120人とか来た時あったもんね。入れない時はあったあったあった。まあ、なんでちょっと、まあ、まあ自己研やり始めてから結構その初心者隊来たっていうのもあるんで、まあ、また、まあ、ソシックスに向けて、まあ、こういうのできたらいいなっていうので、じゃあ久しぶりにやりましょうか。ちょっと俺のこのフトファイブやってます。やってるやってるやってるよ。あ、そうか、抜けないといけなかったかもしれないです。上のモニター楽いんで、うん、こっちで、うん、了解です。あ、いけるいける。おお、プロに揉んでもらえる幸せっていうのがやっぱある、絶対ある。何のキャラがいいですか。そうですね、大事な勝ちたいやつとか。ポイズン。ポイズン、最近もね、あのももちに買ったんですけど、あのメロンいっぱい借りたんで、あ、役に立った。メロン。よかった。基本ね、メロンとやってる時に、毎回買ってますよ。あ、本当に。よかった、メロンソーダプロが。で、最初一先してちょっといいところ悪いところ見ていくわ。たまんないけど、そういうフェーズになったんですよ。前はできないことが多かったじゃないですか、シルバーって。だからこれやりましょうだったんですけど、今って多分何でもできるんで、その難しいんですよね、どこが悪いか。お、あー、なるほどね。
なるほど、はい。いや、結構見えてきましたよ。あれ、マジか。まあ、あの、環境移動とね、違うんでね。なるほどね。はめてるなぁ、ちゃんと。どうでしょう。キャラクター対策じゃないですか。これもう、うん、そのここまでいくと鳥の動きどうこうじゃない。そうなんですよ。あの大事なのは、うん、戦うときにだからあの SFL って今あるじゃないですか、うんうん、でこう誰かと戦うじゃないですか、うん、もうアキラさんとかあのナリ君に、うん、あの書かせたいですもん、作文。なるほどね、うん、だからその、ね、それが大事なんですよ、うんうん、ポイズンっているじゃないですか、うん、ポイズンに対してどういう風に取り組んでるのかみたいなっていうのをちょっと言ってくれると嬉しいなと思います。今当たったじゃないですか、うん、はい、そう多分そういうフェーズなんですよ。とにかく近づけないっていうのはやっぱ、ね、ネガティブじゃないですか。取り組みを言うよりできないことを言うっていうね。そうかそうか、うん、確かにそういう意味で全然対策してない、ね、そうなんです。そこが多分、うん、こうやって近寄りますっていうのもないからね、うん、過剰書きでもいいんですけど、うん、項目が大きな多いほど多分得意な組み合わせなんですよ。だ今ポイズンに対して今じゃあちょっと上げてもらった俺がそれ追加するの、うん、もうね近寄れないなって感じ。近寄れないなっていう感じ、うん。近寄り方をじゃあ やりましょうか。はい、こうなるとね多分ねもう一キャラ一キャラずつやるのがよくて、うん、で一応、ね、この組み合わせ、コーディのダッシュって短いんですよ、うん、それが結構いい方向に働いてて、うん、ガードしてした後にこれステップしてもらっていいですか。これって他のキャラ結構大パン当たるんですけどーコーディ短いんで当たる距離でも結構スカるんですよ。なんで、わざガードした後にステップすると、寄りやすくなる。もうすごい。さっきその近寄れないってあったじゃないですか、うん、結構ポイズン性あるあるなんですけど、この距離でこうフラフラしちゃいけないんですよ。ビシッてさっきから結構食らったじゃないですか、うん、これはガード、もうしゃがみガードで待ってないんですよ、はいはい、で、ガードしたらステップってやると、例えばこういう技が当たらないんですよね。で、さらに言うと、この後に、中ラフィアンとかってもらっていいですか、はい、これで届くところでギリギリの位置とかだとこれ多分確定入っちゃうんですけど、うん、このぐらいか。こういうとかもうね先端になる。そう、先端とかになってポイズンが動けなくなったりするんですよ。なのでこう、まあ、このアートもそうなんですけどこんなんしなくていいってことでじゃん。ポイズン戦はフラフラするの超微妙です。はぁ、あのダルシムと違って1回の技がすごい硬直が長いんですよ。1回技をガーさせます、すごい長い間動けませんって感じなんですよ、うん、ダルシムは結構ずっと中攻撃じゃないですか、うんうん、で中攻撃みたいな感じですごい寄れないんですけど、ポイズンは1回技をガーすると区切りがあると思うんです。1回ガーするとコーディの番が来るみたいな。だから近寄ろうと思って被弾するのもったいなくて、ガードしてから近寄る方があのいいです。だから結構簡単ですよ。だからあのこうやったらそうやってて、ここから寄る、もしくは歩くとか、うん、で、ある程度寄ったなと思ったら待ってるんですよ、うん、そうすると勝手に押せるの。そう、こうなるじゃないですか。あのこうやって寄られる、で、被弾さえしなければ安いんですよ。これじゃ、だって見てください、気づいたらこれですよ。これきついじゃないですか、この状況って。じゃこれに対してポイズン側はこういう動きするんですよ。あ、勝手に寄ってるんですよ。はいはいはい、はい、もうなんかその下がって戦うと画面端いっちゃうから嫌だから下がらないようにこういう風な動きするんですけど、でもそしたらこういっちゃえばいいんだ。あとね、ゾンクをノーマルゾンク、うんうんうん、行ってもらってさ、そうこれカウンターして超するんですよ。なるほど。
でするとあのそうそうそうレベル2とかだと大パンチ当たるんで、うん、そのめちゃめちゃ強いみたいな。それこそあのノーマルドッグも強いし、うん、あの中ラフィアン先端とかもすごい強いんで、うんうんうん、そういうのやるとよりなんかその火力で押すみたいな感じなんですね、うん、だからやっぱこうなんだろうな下がるっていう選択肢はあの遠距離ではポイズン戦はいらないですね。この距離は下がる必要はまだあるんですよ、うん、あのこの大パンを透かすっていう動きはやっぱ大事なんで、うんうんうん、しかもこうガードすると結構やっぱ確定反撃が入りやすいみたいな距離はやっぱり、うんうん、後ろに入れるのはまだありますけど、まあ、これはまあ結構大まかなポイズン対策なのかな。いや俺この半年で一番感動してるよね。いや本当にガードで近寄る。はぁ、まあ、できるといいのかな。じゃあちょっとやって最後やってみましょうか。対戦、はい、いや、食らわなければどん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 押せるっていう。本当だ、どんどん画面端が近い。あー、で、こうなっちゃうのか。そうそうそう、これね、やっぱこうなるんですよね。で、ここでもう食らわなければで、こうやって貯めるんだったら EX ソングとか打つと、あ、そうか、その時に前出ちゃう、食らったりするんで、そう結構あれなんですね。でまずはやっぱ被弾しないように近寄るっていう、うん、ここまで来たら結構お、一度出るうぃちょっと最後エモい色エモいプレーをしてる。いや、ありがとうございます、うん、で、あの被弾しないの大事です。すごい、なんかあのガイル戦とかもそうなんですけど、うん、なんか、ね、読み合いのない被弾がやっぱもったいないんですよね。うん、そういうのを結構意識すると、特にコーディとか火力あるキャラなんで、うん、その例えばゾンク打って潰されるの OK なんですよ。はいはい、殴ってるじゃないですか、うん、だから読み負けてるからいいんですよ、うん、で中距離で技をビシッて食らうのって、うん、何も読み勝ってないんですよ、うん、やっぱちゃんとじゃんけんしてグー出してパー出されたから負けたっていう蓄積であるべきなのに、遠距離戦の難しいところってそれなんですよね、はいはいはい、関係ないところでダメージ食らっちゃう。そうなんですよ。でミカとかは多分簡単な理由がじゃんけんなんですよ毎回、はいはい、だから結構読み合いが分かりやすいっていうのがあるんですけど、うん、遠距離戦はそのじゃんけんをちゃんと出すのが難しい組み合わせなんで、うん、その出し方さえ分かると結構組み合わせが変わるんじゃないかなと思います。本当に勉強になりました。まだいつでも、はい、毎週来ます。毎週いるんで毎週やるの。毎週やる。いや、ありがとうございました。すいません、しょっぱなムサヨスさんが。なるほど。あ、そうなんですか。言っていいの。あ、全然全然。今週末っていうか月末のちゃんと SFL も外して29日の土曜日かなにここスフィアでミートカップオフラインっていうのをやるんで、勝つとまた肉もらえるんですか。なんかプレステ5とかにしようかなと思って。いやでもなんかザンギさんと来ますか。さっきの話になったけど本当に来ちゃう、取りに来ちゃう。ほら初めての対戦会がここだったから。あ、はいはい、うん、あの入れないで待ってる時間とかもあって、入り方わかんないから、うん、どうやって入るのかな、順番なのかなみたいな感じで待ってたらスッて入られちゃってみたいな、うん、そしたらまた待たなきゃいけないって。昔昔昔来たばっかの時で、それ下手したら1時間ぐらいこうぼったちみたいな。ああ、はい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 。まあどこが強者なのかもなんとなく察するしかないじゃん。そうですね。あっちがちょっとそのクローゼーなのかな、うん、その待ってる時間も楽しんでほしくて、うん、ってか来たことない人たちに対戦が来てほしかった、やっぱり。まあそうっすよね、うん、自分がそうだったから、うん、だから対戦会しながら俺がライブやろうと思って一人でライブやる。あのプロミュージャー呼んでオーケストラっていうかその、あ、じゃあ、あのね、ジャズ。今回ギタリスト呼んで、まあ、俺弾いて、でも俺あのスト5の曲そのまま流すとあれなんで、うん、ちょっとアレンジして。アレンジすればいいんですか。まあグレーじゃない
あこれはスト5の曲じゃないとか言い張ればいい。あなるほど。でもまあずっと待ってる間生演奏がずっと流れてる。おでまあ聴きたくない人はヘッドホンで、まあそうですね、心閉ざしてもらえればいいし、とにかくそのずっと対戦会中楽しい時間、まあ、まあ楽しいんだけど、あじゃあ結構長くやる感じなんですか。ライブはもうだから5時から10月29日の5時から9時、17時から21時までずっとライブ絶え間なくやってまあその中でまあこのコロナ禍なんで、うん、その申し込みが制限あって、あ、はいはいはい、50から60人かな。で来た人には絶対参加してもらいたい大会をやる。もう全然分からなくていいから、うん、とにかく参加してもらうっていう、まあ、とにかくこういうのってやってみるのが一番ハマるっていうか、うん、きっかけがないとやりづらいだろうなっていいことだと思います。いうのをやろうと思ってますので、10月29日ミートカップオフライン、あの僕のツイッターで参加まだ申し込みできるんで、アールさんとかも来てくれるみたいな。おすげえ、よろしくお願いします。お疲れ様でした。まだお疲れ様です。いやー久々楽しかった。エモかったな。これ抜いちゃっていいですよね。あもう、うん、よいしょ。じゃあお邪魔しました。まだ疲れ様です。よろしくお願いします。じゃあ対戦から入った方がいい。はい。うん、やったことない人にも来てほしいがコンセプト。あじゃあよろしくお願いします。お願いします。あれ動くかな。ダメそう。反応はしてる。ゲーム一回落とした方がいいかもしれない。ゲーム落とします。反応しなくて、あるあるなんですよね。 PC には認識されてるんですけど、ゲームが認識してくれなくて。あれこれ大丈夫かな。あれキャラクターは何を。あルークです。ルーク、あれ前にも来てくれました。あ、来ました、はい、このアケコン、アケコンというか、あ、そうです、ヒットボックス。ん？なんか、いいえ、いいえとかな、これ気になります。いいえ、残りました。そんなことあるさ、初めて見ました。多分、いいえ、残ってない。自己研何年目。自己研5年ぐらい、4、5年ぐらい。さっき言ったミートさんとかももともとシルバーでここ出身なんですよね。あ、いけそうです。あ、いけます。俺はあんま気にならないな。もうそもそも森田遠いし、対戦しながらやっぱルーク SFL とか見ててもめちゃくちゃ難しいキャラクターですね。これは大変そうだなっていう。軽はずみに選ばなきゃよかったかも。あーなんかそうですね。だからやることがキャラクター何がやりたい。あレガが。あなるほど。これ組み合わせときにはどうなんですか。いやちょっとあの何を捨てればいいか分かってなかった。あーなるほど。長くやってます。じゃあちょっと最初は体勢しながら。
たんないかも。基礎的なところは相当できてますもんね。メガ戦で結構やっぱ大事にした方がいいのはそのスカ角の意識は結構大事ですね。なんかベガってその対空が難しいって言われてるじゃないですか。だからまあ飛ぶのってすごい強いんですけど、逆に地上が超強いから飛んだ方がいいって言われてるんですよ。なんで、地上を、無視あの差し返しとかがないと飛びにくかったりするんですよね。で、一番大事なのはこれを殴るの結構大事ですよ。よくベガってゲージがあると強いんですよ。でこういう動きをするじゃないですか。さっきは俺わざとよくやったんですけど、これ実は結構殴れます。あのダイパンとかダイヤダイヤ、そうですね、なんか殴ってもらっていいですか。もっとなんかね寄って殴ってもいいです。あの隙自体はすげえあるんで、これとかね、あのそう殴れると、そう結構そのゲージが溜めにくくなったりしますね。あとはこれダイパンとか、これ多分しゃがみ台系ですね。そうこれができると、ただこれね何が難しいかというと、これに結構釣られたりするんですけど、ただまあ一応そういう動きができるだけで。のその後やっぱ飛びがやっぱ有効になるのかなと思いますね。あとなんかもっと垂直とかを巻いてもいいかなと思いましたね。あの結構ダブルにちょっと嫌がってたと思うんで、ダブルに対してはやっぱり垂直がものすごい有効なんで、あの、垂直を置くことによってなんかダブルにを打ちにくくするみたいな、あの追い込んでる時はちょっと怪しいんですよ。垂直してもらっていいですか。これがあるんで、そのあんまり垂直はしない方が良かったりはしますね。まあ、トリガー持ってる時にバックジャンプとかは結構ありますよね。スライディング避けれるとかあるんで、なのでそのなんだろう、こうじっくりやった時にこのダイパンとアックスのところの差し返しさえ意識できてれば、まあ、いいのかなと思います。あとは例えばステップとかも、まあ、結構遅いですし、飛びとかもこう遅いから、その2点を、あと、まあ、EX2 を食らわないとか、あとね、そうベガ戦、まあ、究極なんですけど、ベガの弱いところ の説明をすると、瞬間的な爆発力がないっていうのがあるんですよ。これちょっとマニアックなんですけど、ベガの強さって何なのかって言ったら、追っかけてきてもらっていいですか。追っかけてきた時の強さなんですよね。なのであくまでも長い時間を使った時に強いキャラなんですよ。逆に言うとベガが負けてる状態とかだと逆転がすごい難しいキャラクターで、その例えば、下がってたら絶対こういう技って当たんないじゃないですか。こういう技って当たんないじゃないですか。あくまでもそのベガが待ってるから、それに対して攻めるから EX22 とかがアックスとかがすごく強いっていう感じなので、そのやっぱ最初に結構体力リードするとかだとやっぱ大事なのかなと思いますね。あのやっぱベガに追わす展開を作れると、あの勝率っていうのはものすごい変わりますね。あと、あの多分体力負けてた時にベガ倒しに行こうと思うじゃないですか、相手が待ってるんだったら何もしなくていいですよ。あ
あのそうすると何が起きるかっていうと残り時間が減るじゃないですか、はい、残り時間が減った時はラッシュ力が強いキャラが強いんですよね、はい、例えばルークとかって投げと打撃のタクってやっぱ強いじゃないですか立ち回りの、はい、でそれが当たると置き攻めがついてきてその一気にこう体力リードが奪える展開とかなるんで、はい、うん、そのベガ戦はやっぱ時間を使うのを意識できると変わるのかなと思いますね。そのなんかドグラがすごい強いじゃないですか、はい、でなんか受けが弱いっていうなんか印象あるじゃないですか。なんかドグラってなんかその対空が出ないとかあるんですけど、はい、あれやっぱねだから崩せそうかなと思ってやっぱ前に出たくなるんですよね、うん、そういうのをやっぱダブル2とかを当てるのがすごくうまかったりするんで、まあ、ベガ戦はねやっぱね焦らず時間を使えると結構変わるのかなって、うん、なんでアックスとダイパンこの2つに対する確定反撃が取れるといいのかなと思いますね、うん、あのバクステ置きとかも結構あでももう一回やりましたバクステを置くとかもちょっとありますよね、うんダイパンブラストですね。もうあ、ヤスありがとうございます、うん、前ジャンプ、うん、前ジャンプ攻撃打ってもらっていいですか。あ、はい、いつものタイミングみたいな感じで。ベガ戦のベガ戦っていうよりスト5のジャンプ攻撃の打ち方なんですけどもう一回やってもらっていいですか。これねダメなんですよ、うん、しゃがみに当たる必要がないです、はいはい、なんでもう一回やってもらっていいですか。これおジャンプ遅いんですよね。これがいいんですよね。要するに、タッチガードに当たればいいんですよ、はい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 、でなんでそれがいいかって言ったらもう一回やってもらっていいですか。空対空にめっちゃ勝ちやすいんですよ。さっきの多分ジャンプ攻撃の仕方だと空対空がすごい出やすくなっちゃうんですよね。で、基本的にジャンプ攻撃するときはしゃがみにスカリを塗った方がいいです。はいはいはい、それがすごく強いジャンプ攻撃の仕方なので、はい、そうですね、地上技対空のキャラクターとかには割とその飛び方がいいかなと思いますね。コーディとかもそうですね。なんでもう一回飛んできてもらっていいですか。うまいベガ使いとかこうやってってきたらですよ、うん、そのジャンプ攻撃のタイミングだけ一瞬しゃがむってやり方するんですけど、そうしたらやっとこの、はい、ちょっと遅らせて打つってやるんですけど、基本的にはもうこういう感じの打ち方です、うんうん、立ち状態に、うん、だからアビゲイルとかもそうなんですよ。身長が高いキャラにはめっちゃ早くジャンプ攻撃打てるんですよね、うん、そうすると対空が難しくなるっていうのがあるんで、うん、そうですね。これ結構ね分かりにくいですよね。ただこのじゃ対空出ないやつに対しては遅く打った方がいいんですよね。高くジャンプ攻撃打つのと低くジャンプ攻撃打つので有利フレームの差があるんで、まあ、一応低く打った方が有利フレームが取れるんで、まあ、いいんですけど、まあ、基本はやっぱ早出しの方がいいかなと思います。早すぎる皆さん こういう感じの立ってる相手にギリギリガードなる飛び方がいいですね、うん、どこあるかな。やった方がいい、まあ、あとはやっぱこう立ち回りでバックステを見せるとかもあるんですよね、うん、まあ、よくあるのが例えば何だろう、ガードしてバックステってやってもらえるんですか。これを殴るとかやるといいですね。これもそう超殴れるんで多いですね。なんでベガ戦って実はこうなんかこう固められてるときにバクステするとちょっと近いとあれなんですけど、ちょっと離れてるところとかだと割と大丈夫なんですよね。あ、そういうの大事ですね、うん、でそれに対してこういう動きとかしてくるんで、これを逆にボタンを押したりとか、なんだろう、その V リバとか打てるといいですね、うんうんうん、まあその後に超マニアックな話すると、垂直してガードとかやれると結構強いですよ。これ繋がらないんでガードマニアですよ。もっと言うと
ジャンプして相手の技見たらシフトとか打つと超強いです。あの昇竜拳とかできるんで。じゃあやってみましょうか。じゃあちょっと食らってもらって、ファックスの後にジャンプシフトってやってもらっていいですか。あ、弱形をジャンプ食らう、ジャンプする感じですね。そうそうそうみたいな感じで、すごい逃げれたりするんですよね。このキャラよくなんかこうこういうなんかそのこういう動きとかってくるじゃないですか。割とシフトで実は逃げれたりするんで、なんかガードとかしたらシフト打ったりとかジャンプとかするとなんか安く済みます。あと V レバーめちゃめちゃ打った方がいいですね。アックスの後とか EXW2 とかは、それで変わるのかなと思います。ちょっと頑張ってみてください。はい、そう、出川戦やっぱむずいですからね、ちょっとね。はい、またお願いします。またお願いします。ありがとうございます。あ、じゃあ、よろしくお願いします。お願いします。シフトと V リバを知りたい。はい、知りたいと格闘ゲーム初めてハイブでやってみて、はい、8月末に始めたんですけど、はい、頑張ってこうコンボとか練習して、攻撃は、ダメージ取れるようになってきたんですけど、攻められたらもうずっとガードしっぱなしで画面端まで行っちゃって、そのままもう死ぬみたいなのが多いので、ずっと V ゲージほとんど使わないまま終わっちゃうんですよ。あー、その要するに攻めに転じる前に負けちゃうみたいな。もうそれが始まったら一方的に終わる試合がめちゃくちゃ多いんで、そういう V リバーとか V シフトの逃げ方とか、はいはいはい、もう知りたいんですけど、いまいちどういう時に使ったらいいのか分かんなくて。なるほど。使ってるキャラって何ですか。竜です。あ、なるほど。はい、竜だったら結構使っても良さそうですね。で、心眼なので、なんかまあ V ゲージって回復するじゃないですか。なんで、なんか吐きたいんですけど、結構攻められたらすぐに V リバーとか使っちゃっていいもんなんですか。美味しい使い方なんですけど、はい、はやっぱり、確定するかどうか。あ、V リバーがです。そうですね、が大事なのと、あとじゃあ V リバーってどんなお得なことが起きるかって分かります。白ゲージ、白ゲージ、そう、ダメージありますよね、はい、それ以外にも。え相手のターンが終わる。いや、そう、あ、終わんないことがあるのか、ガード最初に。そう、分かんない。打った時にスタンチが回復するんですよ、ね。あ、へー。 V リバーってスタンチが200復活する。その瞬間にベッて減るってことですか。そうです。当たる当たらない限らず V リバーを打った瞬間にスタンチって回復するんです。なので、その一応そこがなんだろう、その美味しいポイント。めちゃくちゃピヨります。あ、そうですよね。それも使ってないから、はい、なので一応V リバーを吐くと、はい、そのスタンチがある時に V リバー吐いた方が一応お得なんですよ。あ、なるほど。一応その分があるんで。あと、スタンしちゃう理由って、はい、実は多分ね、V リバとかじゃない部分もあったりするんじゃないかなとは思いますね。はいはいはい、そうですね、おそらく、はい、スタンが多い理由なんですけど、はい、このゲームってスタンチあるじゃないですか、はいはいはい、例えば今スタンチずっと見てほしいんですけど、今こう、今1秒ぐらい待って打撃打ってるじゃないですか、はい、全然減らないじゃないですか、はいはいはい、これに実は陥ってるんですよ。スタンチが溜まったら一回思いっきり下がった方がいい。なるほどなるほど。そのガードしてもらっていいですか。ちょっと、あ、じゃあ言ったもん。そう、はい、そうすると、あ、じゃあスタンチ溜めてやるんですけど、はい、結構あるのがここでガードでちょっとこう締めるんですよ、はい、そうすると一生スタンチがこう なってるんですよ。でラインがこう押されてるって。そうなんですよ、ね。あ、なるほど。ね、これ結構起きてて、これまた V リバの話ではないんですけど、はいはいはい、逆に思いっきり下がると、はい、スタンチが溜まった時にライン下がっちゃ怖いなと思うかもしれないです。ここでもう一回バクセバクセとかやるんですよ、はい、そうするとこう下がこうなるじゃないですか、はい、でそうするだけでスタンはめっちゃしなくなります。なるほど。へぇ、なら、はい、例えばスタンチ半分とか溜まったら、はい、思いっきり下がるっていう、はい、そのなんか綺麗に下がるとかじゃなくて、はい、思いっきり下がるっていうのがまず大事ですね、はい、でそれ と,、はい、さらに、まあ、V リバとシフトを交えると、はい、より回復しやすいよねっていうのがあって、じゃあ、V リバ、はい、V リバって
じゃあ最近結構打ってるって感じなんですか。いやもうそれが、うん、あの試合始まったら頭から消えちゃうのでまだ実装されてないって感じです。あで、まあそうですよね。本当よくあるのがあの意地になっちゃうんです、相手が攻められてると、うん、あの本当初心者なもんで相手の 動き重視で考えちゃうんですよ。あんだけ腕振ったらこっち有利だろうと思って、うん、ペッてコパンとか打つとなんかそれが繋がっててこっちカウンターとかクラッシュカウンターもめちゃくちゃ取られるしっていうのが多いんで、もうなんか意地になっちゃってるんでこうずっと攻撃をどこで割り込もうかしか頭になってですね。あ、V リバ使ったことないです。はい、ね、V リバは日本トリガーじゃないですか、はい、日本トリガーの V リバの大事な使い方なんですけど、はい、1本目は雑に入っていいです。このゲームって VAJ が3本溜まるんですよ、はい、あの体力がなくなる間に、まあ、3本、あ、ぐらい4本、4本溜まるんですよ。 なのであのうまく打たなくていいんですよね。なんかそのなんかアクションを起こした時って、はい、なんかいいことが起きないと悪いと思っちゃうじゃないですか、はいはい、例えば V リバ打ちました、はい、ガードされましたみたいな、はい、V リバ打ってます、ガードされました、今ちょっとクラッシャーパンク、はい、そこ、こういう風になんかすごい何も起きてないと、なんか V ゲージだけ減ってるよ、減ったネガティブじゃないですか、はい、けどこれ実はそんな悪いことじゃないんですよ、うん、理由は、どっちにしろ使わなかったら2本しか使ってないから、うんうんうん、例えば V リバ入ったことによって、はい、その後にトリガー入ったら3本使ってることになるじゃないですか、うんうんうん、これがまず大事な考え方なんですよ、うんうんうん、その CA ゲージもそうなんですけど、はい、うまくゲージを使おうっていうのは先の後の話なんです、はい、まずやるべきことは、CA ゲージは3本溜まるゲームなんです、うんうんうん、1ラウンドで、だから3本使うことが大事なんです、うん、でその後にその3本の使い方をうまく使っていこうっていうのが大事なんです。なるほどなるほど。で V ゲージもそうで、V リバー、V シフト、トリガー打つ打たない限らず、はい、2本しか打ってないんだったらもったいないんですよね。なるほど。だから まずやるべきことは、はい、V リバー吐く、トリガー打つっていうのを意識するといいです。その、なるほど、めちゃくちゃ分かりやすいです、よくあるのが、はい、こういうのでこういう風に VR じゃないですか、うん、ここでやると一歩溜まりますね、はいはいはい、この時に V リバ入っていいっす、はい、なるほど、なんかガードするじゃないですか、はい、あ、これ俺動く、はい、なんかガードしたら、はい、あ、でやって、あ、ごめんなさい、ここで V リバ入ってもあの、じゃあ次からってくださいね、はい、あの、あ、で、食らっていっても溜まるとまた使えるようになる、これで使えるようになってるんです。なるほどなるほど。なのでなるほど。まずその気持ち的に大事なのって、はい、よく使うじゃないんですよね、はいはい、まず使うことなんですよね、はいはい、でそれを多分やれることによって、はい、どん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  V リバの精度って良くなってくると思うんですよ。今ってなんかうまく使おうで多分使えないって感じなんですけど、そうですね、使いどころが分かってないみたいな。一発目はマジで適当です。なるほど。あのどっちにしろ、はい、あの変わらないんで、で、はい、一応、中攻撃以上に打った方がいいです。はあ、なるほど、はい、理由は、はい、中攻撃以上は V リバ確定する技があるんで。あ、なるほど、それもあるんですね。これ確定とか確定じゃないとか。そうなんですよ。それもあるんですけど、ガードしてこっちが、プラスフレームになっちゃうとか、そういう技の考え方ですか。それがね、はい、違うんですよね。あ、違うんですか。これなんか例えば大攻撃って V リバ確定しそうじゃないですか。そうですね。じゃあ V リバ垂直からやるんで V リバしてもらっていいですか。これしないですね。ああ、そう、わかりました。なるほど。あ、溜まってなかった。 V リバしそうなんですよ。あのだから技によってあの全然違うんですよね。なので、まあ、その中攻撃が割とその確定しやすいみたいなのがあると思うんですよ。なんか大まかにそうですね。なんですけど、はい、キャラによって違います。やっぱそこは理解しとかなきゃいけないですね。ね、そうなんですよ。例えば、ソバットは確定します。はい、へぇ。あ、いや、遅いですね。え、遅い。これ。いいですね、いいですね。中盤も、中盤白いんじゃないかな。あ、最速でもない。うん。あれですね。今のかあ、しかも。ちなみに、はい、ソバットも、はい、じゃあやってもらっていいですか。あ、起き上がりに。起き上がり、あ、起き上がりに、はい、多分起き上がりとかは多分ダメなんですよ。起き上がりに V、リバーですか。はい、はい、投げられて、うん、ガードして、
そうですね、あの受け身取っていいですか、はい、あ、ごめんなさい、もう一回言いますよ、難しくこういうのとかは当たんなかったりするんですよ、まあ、状況によっては当たんなかったりするんですけど、はい、まあまあ打っていいと思います。ちなみに画面端追い詰められてて、うん、そのがう V リバ打っても当たらない V リバってあんま意味ないんですか、うん、いや、まあ、その使うことが重要なんでしょうけど、はい、場所的には使える場所的には結局的にその相手のターン終わってなかったりしますか、この距離で。理想はやっぱ当てることなんですよ。で、画面端に行ってるってことはスタンチが溜まってるってことなんですよ。あ、なるほど。なのでさっき言った通りこうスタンチが溜まってるじゃないですか、はい、でここで V リバー打ってもらっていいですか。当たってなくてもスタンチが生きてるんですよ。確かに確かに。だからこれでスタンはしにくくなってるんですよね。知らなかったです。へえ、そうなんですよ。なんでやっぱ打っていいんですよ、はい、基本的には。でそれよりやっぱり、はい、特にあの竜の鳥が、まあ、相当弱いんで、V リバ打った方が基本的にはやっぱりいいとは思いますね。しかもロマン型竜なんで僕鳥が2なんですよ。ああ、不抜で、よりまあそうですよね。使いどころが難しいんですけど、ね、うん、まあ、発動せずに終わることいっぱいあるんで。なんかやっぱこう、うん、その固められてるスタッチがあるときにやっぱ V リバー打つの、一応いい V リバーとは 何なのかっていう話なんですけど、はいはい、例えば、ソバットってこうマイナス、はい、あの竜が有利じゃないですか、はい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 、でこれって確かに V リバーかくってるんですけど、うんうんうん、けど有利だから別に V リバーする必要ないんですよ。あ、なるほど。これはフレームの話なんですけど、はいはい、ドロップキックとかってこれミカが有利じゃないですか。よくありますよね、これ上手させたらダメだぞみたいな、はい、そうなんですよ。あの理想は有利な技に V リバーかけた方がいいです。有利、あ、向こうが有利な、向こうが、そう、向こうが有利な技に V リバーをかけると、はいはいはい、だってこっち有利で攻めるぞがダウンになっちゃって、はい、それってすごいお得じゃないですか、はい、けどバーンって技をガーサして、はい、その竜がその攻めるターンなのに V リバーしちゃうとちょっともったいないんですよ、はい、なるほどなるほど。なのでここがね、どんどんこうキャラ帯の問題なんであれなんですけど、一応いい V リバーっていうのは理想は相手が有利な技に打った方がいいですね。だからその例えばベガだったら EXW2 とか、まあ、EX ゾンクとか、まあ、ポイズンの EX ハートレードとか必殺技の有利な技に打てると結構良くて、あ、なるほど。そのあとその必殺技に打つのが一番簡単ですね。必殺技、はい、例えばあのユリアンだったらタックルしてくれる、あ、もうタックルとかもそうですね。あと、はい、弾とか、たまに V リバーは実はすごい有効なんでやれるといいのかなっていう。シフトは起き上がりに使うの弱いです。弱いんですか。弱いです。あの一回ガードしてから打った方が強いです。一応あの、あ、じゃあさっき言った V リバーもこれ波動拳とかに V リバーこれ結構かかるんで、あ、近かった、あ、なるほどなるほど、はい、なるほど。まあ、みたいな感じ、下座に打つのは割と有効で、じゃあ、じゃあ起き上がりにじゃあ、シフト打ってもらっていいですか。はい、これ、隠らないんですよ。本当だ。あ、これで押しっぱでいいんでしたっけ、なんかその2回もう一回押すんでしたっけ、攻撃になる。押しっぱで大丈夫なんですけど、これは、1回シフト押して、はい、当たるなと思ったら、もう一回押し直す。あ、なるほど、なるほど。で、じゃあ、はい、1回ガードした後にシフト打ってもらっていいですか。はい、そうですね、今みたいな感じ。ああ、受け身もね、なかなか取れない。あ、違う、あれ受け身できない。あれ受け身って何やってます。受け身なんか、もうこれでやったんですけど、うん、出ないんで、なんかこのパンチやれって言われたんで、今初めて押してる感じなんですよ。ああ、なるほど。あ、どっちの方がいいんだろうな。なんか、感覚的にこうやって、なんかずっと押しっぱになってるんだと思うんですよ、イメージ的に。下下ってやらないといけない、ね。起き上がる瞬間じゃないとしかもダメなんですよね。うん、こうやってして、交換なかった。ああ、これ分かんないのか。アジが1回目じゃダメだ。うん、あ、これ竜の中盤多分優秀だな。へえ、これも、はい、めっちゃキャラ差があるんですね。ああ、なるほど。 なんですけど、やっぱそれ1個ずつ覚えていかなきゃいけない、はい、ただ、ね、1回ワンガードした後にやった方がいい理由として、はい、起き上がり、じゃあもう1回やってもらっていいですか、はい。ああ、起き上がり、あ、そうですね。あ、シフト打ってもらえば。あ、はい、そうかそうかそうか。あれ？何でこれ？ボタンの方が多分簡単だと思います。こっちですか？はい、はい、なるほど。あ、いいですね。
はい、受け身の方法ってボタンで2ターンしてますよ、キックとパンチ、そうです、はいはい、基本はキックでいいです、後ろ受け身のがいい、そうです、はい、このゲームは基本は後ろ受け身の方がいいです、へえ、あ、違う、うん、そうやな、どうやって受け身と、それもね、多分慣れなんですよね、あ、なんか前捨て、後ろ捨て、バク捨てもなかなか出なくて、初めむずいですよね、めちゃくちゃむずい、特に僕、うん、あの 2P 側 の前捨て、1P 側の、うん、バク捨てが出なかったんです、あ、今は結構出る感じ、ちょっとマシになりましたけど、うん、やっぱりこと試合中になって、よし、ここでってなった時にこう前歩きみたいになっちゃったりとか、あ、はい、よくあるんですけど、うん、そうですね、確かに、なんか、その感覚はまだこう突き詰められてない、うん、操作そうですよね、はい、だからそれシフトもそうなんですけど、はい、ゲージ1本目は雑塗っていいです、え、その、EX ゲージです、そうです、あのトリガーゲージですね、あ、うん、その3を使うのを目、うん、やっぱ目標にするのがいいのかなと思いますね、攻めの V リバって言われてましたけど、攻めの V リバ、あ、それも強いですね、例えばこういう時に何か技打ってもらっていいですか、あ、間違えた、間違えた、まあそうです、こうやってあの V リバ画面端当てると置き攻めがついてくるんでめっちゃ強いんですよ、なるほど、これまでできると最高ですね、まあ、ただなんかまずは受けなのかなっていう感じで、あ、受けで、めっちゃシンプルな考え方が大事で、そのこれシフトとかトリガーじゃないんですけど、投げを読んだらボタンを押す、はいはい、でいいっす、なんかもういつ来るか分かんないから全部遅らせてください、パン、あ、全部押してる、それも全然いいと思いますよ、ただ例えば中攻撃の後って、はい、なんか歩き投げしないといけないよ、あ、なるほどなるほど、で歩き投げって投げ抜きをするしてもなんか状況があんま変わらないんですよ、実際なんかで、こうじゃないですか、はいはい、じゃ歩き投げするんで、はい、なんか弱攻撃とか打ってますよ、あ、あそこに弱攻撃ですね、はい、こんな感じですみたいな感じで、はいはい、そう、そもそも投げを読んだらボタンを押した方がいいんですよ、はい、で、できればコンボまで行きたいです、はい、なるほど、あ、それはこの コパン開始指導からの、そう、コパ中竜巻とかできると最高ですね、あ、違う、ここら辺はめっちゃむずいんですけど、はい、これができるようになるとすごい変わりますね、あれ、この場合って、あれ、コパン中パンってあれ、カウンターじゃなくてないのか、カウンター人だったら当たります、この場合って前歩きはカウンター人にならないんですよね、ならないです、あの今のはボタンが早いんですよね、あ、タッチシューパーですね、あ、タッチ、あ、そうそうそう、多分、うん、そうそう、あ、そうか、向こうが投げのモーションに入ってるからカウンターになるんですか、そうです、そうです、あ、なるほどなるほど、なので、そう、こういう離れてるところからこういう動きよくしてくるじゃないですか、こんな感じで、はい、で、これはガードなんですよ、ただ、はい、投げてくるなと思った時にちゃんとボタンを押せるかどうか、あ、なるほど、いつも投げ抜きしか考えてなかったですね、投げ抜けは俺はいらないと思ってます、俺今投げ抜けはしないようにしてるんですよね、あ、そうなんですか、投げを読んだらボタンを押した方がいい、あ、でもあれですね、起き上がりの場合だけですね、起き上がりはもう投げ重ねられたら、あ、そうですね、起き上がりはやっぱそうなんですけど、なるほど、なんかこうこんな感じで刻んでくるじゃないか、はい、こういう感じで、はい、ピッピッみたいな、はいはい、だったらもうあのもうボタンを押す、相手が前歩き入るってなったらみたいなイメージ、そうです、だから前歩きを見てからじゃないですか、投げだと思った、おー、すげーな、それは、だけどすごい簡単ですよ、あの、じゃあなんかやってもらっていいですか、中盤とかなと思って、こうみたいな感じで、はいはいはい、今のも中国で暴れたんですけど、もう当然打撃来たら食らうんですよ、はい、けど相手が投げだったら勝つじゃないですか、はいはいはい、みたいな感じで、多分今言ってることって難しいことをやろうとしてるんですよ、はいはいはい、じゃなくて超シンプルにするんですよ、相手が投げてくると思ったらボタンを押す、相手が打撃だと思ったらガードする、で大事なのは、ボタンを押した時にちゃんと逃げれるかどうか、じゃあ、中パン歩き投げってやってもらっていいですか、はい、あ、もう一回、まあ、こういう感じでやれると、こう読み勝った時に今中央に戻ったじゃないですか、はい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 、これが結構大事で、おそらく今ってじゃあもう一回やってもらっていいですか、はい、だからこんな感じなんですよ、そうですね、 まさにそうです、これって何も状況変わってないじゃないですか、はい、これはね良くないんですよ、あ、なるほど、それこそこう、はい、読んだらこう、はい、いう風にやれると一気に今状況変わったじゃないですか、はいはいはい、うわ、なるほどな、なんで格ゲーはじゃんけんのゲームなんです、はいはいはい、
で初心者の方でよく陥ってるのがじゃんけん勝ってるのにダメなんですよ。で今俺がじゃんけんって勝負するじゃないですか、はい、多分30回ぐらい勝たないと俺に勝てないです。俺はじゃんけん4回ぐらい勝てば勝てるんですよ、はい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 、絶対勝てないじゃないですか、はい、どんだけそうじゃんけんが強くてもやっぱ30回対4回っていうのがあるんで、うん、今やるべきことはそのじゃんけんの回数を減らすようにこう今みたいに読み勝った時にちゃんとコンボにつなげれるとすごい変わる、うん、めちゃくちゃ分かります。そうするとやっぱ受け入れが強くなるんですよね、逃げれるんで、うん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 、それで結構変わるんじゃないかなとは思うんで、ちょっと頑張ってもらいます。めちゃくちゃ勉強になりました。ありがとうございます。近づき方だから竜で、うん、やっぱこう、指導技ってこれだったりとか、うん、これだったりとかじゃないですか、はい、でまあ前歩きち、これとかやるんですけど、うん、まあ1個は下手くそなんで、うん、なんか前歩き中足波動でやろうと思ったら勝利出るとか、あ、はいはいはい、まあ、あるじゃないですか、うん、で何とかして近づこうってやるんですけど前捨てとかで、うん、そしたら相手のなんかコパンとか、 なんかその浮き技に食らっちゃって、うん、そこからコンボもらってがすげえストレスだから、うん、もう結果飛びになっちゃうんですよ、うん、はいはいはい、飛ばないとコンボダメージが取れない、うん、ってなったらやっぱランク前っても一定ランク以上には勝てなくなるじゃないですか、うん、そうですね。だから どういう感じでこの相手に近づく仕込みってやってます、こうやってしてなんか当たったら出るやつ、ね、あ、そう一応やってる時とやってない時とやってるんですけど、結構じゃあ直当てイメージが強すぎるんですけど、やっぱこの置き技に当てるとかっていうイメージも強めた方がいいと思うんですか。仕込みっていうのは基本的には届かないように打つの結構強いんですよね。あえてそうなん、しゃがみコパン連打してもらっていいですか。しゃがみコパン、さっきの話って、はい、寄った時にこう食らっちゃうって話じゃないですか、はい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 、でたまにこう打ってるって感じだと思うんですけど、はいはいはい、極論連打に勝てるかどうかなんですよね。例えば技相性を見て、はい、これ探すの結構大事で、なるほど、あ、へー、なんか、なんか弱中強で同時だったら勝ったりするんですよね。あ、そうっすね、はい、あ、けどすげえな、あ、みたいな今のでも、はい、例えばそう、こう寄った時にしゃがみコパンを打ってくる相手だったら、はい、しゃがみコパン連打ずっとしてもらって、はい、しゃがみコパン VS しゃがみ中パンで今戦ってるじゃないですか、はい、しゃがみコパンが勝っても安いのに、はい、しゃがみ中パン勝ったらこんなに減るじゃないですか、はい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 、ってことは、寄ります、はい、しゃがみコパン打ってきますって相手にはこの読み合いすれば勝てるんですよ。なるほど、見て そういう感じで、はい、じゃあ立ち弱パンにしてもらっちゃうんですか。これですか。寄った時にこう、はい、ステップすぐ食らうって相手はじゃこうフラフラしてこういう動きをする、はい、すると、はい、負けるじゃないですか、はい、負けるんだけど一回やったらこう勝ってるじゃないですか。なるほどなるほど、こういうのができると変わるとは思いますね。なるほどなるほど、うん、だ仕込みはねやっぱね重要ですし、今のもう中盤の時にもう空振ったり負けたりしてる時は出てないだけでずっと全部あ、やります。やってるんですね。ああ、なるほど。ああ、なるほど。上級者は、はい、画面よりカロリーが高いです。操作がめちゃくちゃ入れてるんですね。うん、へえ。その受け方とかも、はいはい、なんかすごいいっぱいこう、なんかこう、みたいな、なんか、いろいろやったりするんですよ。一発目が当たってたら全部入るような、もう、みたいな、そう、やっとくとかあって。まあ、それって結構見てわからないです。けど、やっぱ仕込みは、スト6も絶対必要です。へぇー。スト6に関しては、ステップとか超重要なので、はい、うん、できるといいんじゃないかな。はい、これは、はい、スト6のベータやった感じは、はい、もうなんか必須。へぇー。どうする？ができるといいかな、はい、うん、ただそのさっき言った、ステップが止められて、はい、なんかそのジャンプしちゃうっていうのも、うん、何の技で止められてるかっていうのを知ると結構いいんですよね。で今じゃあ、立ち弱パン、しゃがみ弱パンには、はい、しゃがみ中パンがすごい有効っぽく見えた、はいはいはい、でしゃがみ中パン連打してもらっていいですか。でこれに相性いい技を探すんですよ。こういう感じで届かないところからそう、じゃあしゃがみ中パンにはじゃあ立ち台パンがすごい有効そうだなみたいな、はあはあはあ、うん、なるほど。でしゃがみ中継じゃあ打ってもらいますか、はあ、しゃがみ中継はどうなんだ、難しそうですね、これ曲げるみたいな、はあ、じゃあしゃがみ中継を振ってくるやつには、はあ、じゃあなんだみたいな、はあ、あ、これもダメだみたいな、はあ、
おあけど、けどこれ当たってないの、うん、あけどこれかなり強い技ですか、かなり強そうこれが組み合わせなんですよ。なるほどなるほど。流星はじゃあしゃがみ中継超有効そうだな。でしゃがみ中継に対してはこう波動拳打ったりするっていう感じなんですけど、確かにこれは多分しゃがみ中継を打つ組み合わせっぽく見えますね。これ今軽くパッてやっただけで、やっぱ龍はこうそのしゃがみ中足でこう差し合いをする映像も見ますので、うん、それはなんでかって言ったら、だって勝てないんですよ。あなんかこっちが打ってる技で勝てないから、うん、みたいな感じを探せると他の組み合わせも多分ジャンプしなくても済むんじゃないかな。なるほどなるほど、うん、いやめちゃくちゃなんかそういう考え方、まあ、キャラを全て理解しなきゃ、もうめっちゃキャラいるじゃないですか、うん、めっちゃキャラいるキャラの全部の技を理解しなきゃいけないのかみたいなことを思って結構ハードル高いなと思って、はい、どうやって入り口入ろうと思って、まずはそのランクマとかで当たって困った時に調べようと思ったんですけど、そういう調べ方確かに、あそうですよね、あのランクマって、終わった後に、はい、そのキャラクターで、トレモリできるってあるじゃないですか、あれ選んでその振られた技に対して相性いい技を探すって、そう簡単ですよ。6ボタンで立ちとしゃがむしかないんで、うん、12パターンやればいいんで、なるほど、まあ、12パターンを12パターン用意しないといけない。あ、まあ、相手の相手の、そうすると、はい、まあいいなと思います。すごいゲーム感じですかね。すっごい勉強になりました、ありがとうございました。お願いします。お願いします。じゃあ何も買ってないルークにキャラを変えて、じゃあ、じゃあこっそり下がって、すいません、ルークにキャラを変えてLP がこっそり下がって、逆に元々何使ってたの？元々チンリー使ってて、あ、なるほど、変わりすぎてね、ちょっと、毎回落とさない地面で、あ、それ新しいやつですか？いや、これあれですね、基板だけブルックに変えてるプレス3のコントローラーですよ、元々は。毎回落とさないといけないっていう大変ですね。そいつが悪さしてるんですかね。あ、また送信するわあ、なんかじゃあ分かります、そのルークにしたいなんかダメな理由みたいな。ダメな、え、ルークに変えて負けてるんですよね、はい、なんかその理由、あ、一つあって、あの中足とか立ち中パンが当たらないところで振っちゃってるっていう、スカってそれに、まあ、差し返しなのか、まあ、差し返しの形になってるのか分かんないんですけど、そこでダメージ取られて負けてるなっていう感じは結構ありますね。なるほど、まあ、チュンリーとかやっぱ地上めっちゃ強いですもんね。そうですね、ちょっとそっちワンピーになったのかもしれない。いや、なってない。なるほど、ルーク、いや、ルークかなり怪しいっすよ。怪しい、なんかもうなんかやれることが多すぎて、はい、その何をやった方がいいのかっていうのがちょっとアドバイスは難しいですよね。なんか自分が好きなプレーをした方がいいと思った。なるほど。あのルークはちゃんと、あ、じゃあなんかよくあるキャラってなんすか、俺使うんで、あー、なんかスタンダード系のキャラだったら、じゃあ竜とか、はい、あとやっぱり待ちキャラだと思いますね、ルークはものすごい待ちキャラですね。あ、けどどうだろう、これもねまたあれなんですよね、人によるでという、あのね、攻めてもいいっす、攻めてもいい、攻めてもいいっす、ルークは攻めてもあの大丈夫って言ってくれるんで、はい、じゃちょっと対戦 しながら、はい、うん、
結構差し返されちゃったりしますもんね。そうですね。相当じっくり系ですね。そうですね。だけどまあチュンリー出身って、ああなるほど。上げ方分かったかもしれないですよ。本当ですか。分からん殺しが少ないかもしれないです、はい、特にランクってパッと当たった時に俺が当たる攻めがあるぜってやるとそれがすごい勝率につながるんですよ、はい、なんか持ってますルークでこれ当たるんだよね。パッと思いつかない。そうですよね。多分対戦してると思ったのがめっちゃルークの最終形の動きしてるんですよ最終形なんか球と寄ってってヒット確認やってみたいな、はい、その超真面目な感じなんですけど、はい、そのそれは確かに先を見た時に正しいとは思うんですけど、なんかも例えば合気だったら EX100 機使うとそれだけでいけない崩れるとかあったりするじゃないですか、はいはい、チュンリーだったら離れて EX 機構を打ってステップすると寄れるとか、はいはい、なんかそういうなんかその自分が有利になる展開 の, そのネタみたいなのがちょっとなさそうな感じがしました、はい、そうですね。パッと思い浮かばないですね。そうなんですよね。それをあるといいんですよね。例えばじゃあもう一回ちょっと試合やっていいですか、はい、あるのが、動きの問題なんですけど、はい、こういう動き方してるんですよ、はい、でこれって、いいんですけどバックステスキルって言ってもらっていいですか。バックステスキル、スキルこれを、ねはい、混ぜたりすると変わるんですよね。そうするとこう、あ、この人下がるんだって思うから、でそれやったら、まあ、これで有利取れるじゃないですか、はい、みたいな感じで動きの幅がもっと持った方がいいんですよね。なるほど、はい、要するに勝ち方を何通り持つのが大事で、多分これで勝てる相手にはこれだけでいいんですよ、はい、けど V スキルを何もしないで貼れる相手だったら V スキル貼りまくった方がいいんですよね。そうですね。なので、もっと、そういう動きした方がいいです。バックスで球貯めるとか、はい、バックスで球打つとか、はい、そのいきなりナックル強ナックル打つとか、はい、あるとちょっと緩急がつくのかなとは思いましたね。なんかその、うん、そこの緩急がちょっと少なんかやれると、要するに通る選択肢を探すことが大事なんですよ、はい、相手の弱点をそのつくのが大事なんで、はい、動きをもっと持った方がいいかなっていう。なるほど。そうすると勝率結構変わるんじゃないかなと思いますね。それ以外は、まあ、まあ最終的なストロングスタイルになると思うんですけど今はなんかその、あともうなんかね対戦しててできてるなと思うんですよ、はい、こう寄ってってその攻略自体すごくできてるなと思うんで、できてるものは、まあ、そんなにかなっていう、そのそんな頑張ってやる必要はないような気がするんで、はい、ちょっとそういうなんだろうな、下がって戦える動き、はい、とか、例えば僕が下がって球とか打つじゃないですか、はい、でそこでこれ球を当ててもらっていいですか、球で、そうですね、あー、こういうことで、そうこういう動きするともう V スキル溜めてるじゃないですか、はい、で、V スキル溜まると何が起きるかって言ったら、あ、じゃあこれ打ってもらっていいですか、バーンってゲージもらえるじゃないですか、はい、
でこれに対してでガードして V リバーとか打つと、はい、そのカッツ確定したりとか、はい、たまに V シフトを打つと、球が打ちにくくなったりするじゃないですか、はい、そういう動きの幅ができたりするんですよ。今対戦してるとなんかそういう部分がちょっとなかったのかなみたいなのはちょっと思いましたね、うん、なんかね何でもできるんでこのキャラなんか何でもできるやった方がやっぱいいかなとは思いますね、うん、あなんかありますか気になるポイント。と遠くで龍が球を打ってると、うんまあ、V スキルするのもまあ一つの手なのかなと思うんですけど、うん、こう球の打ち合いをしたときにこっちが飛ぶと昇龍間に合って、うん、龍が飛ばれるとその打つ球を打つか打たないかみたいな、うん、こういう距離って V スキルは張れないじゃないですか、はい、超遠くにいたら張れると、うん、この距離ってどうすればいいのかなっていう、歩きガードすれば基本的には、寄れると思いますね。さっき多分言ってるのはその別に安全波動っていう、はい、波動拳って言って2発目の波動拳を前ジャンプしたときに次の波動拳なんか勝利拳が間に合っちゃうみたいなのがあるじゃないですか。 それはやっぱ距離なんですよ。そこはもう基本的に、その安全な波動拳を打つのに、はい、強波動じゃなくて弱波動を使うんですよ。そうですね。で弱波動って球が遅いじゃないですか、はい、ってことは寄れるんですよ、はい、そうなんですよね。なんで、そこは、踏み込む必要がありますよね。そこで緩急つけるってことなんですね。そうなんですよね。で、弱波動は、確かに安全波動になりやすいんですけど弱い部分もあって V シフトめちゃくちゃ取りやすいです。だから球がこうバンバン打ち合うじゃないですか。やっぱね、はい、シフトを使ったりするとまた変わったりするんじゃないかなと思いますよ、はい、本当に波動拳超打ち抜くルークのシフトめっちゃ性能いいんで、はいうん、そういう部分でも変わってくるのかな。確かに球打ち合ってこっちの球は飛ばれるのに相手の球は飛べないっていうのはそれ距離を変えれるといいかなと思います。まだ、あ、キャラ体の感じがします、はい。じゃあそんな感じで、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。お願いします。ます動きます。はい、はい、大丈夫です。パツか。じゃあなんか、はい、何のキャラがいいとかありますか。まあむしろ知りたいことみたいな。はい、キャラはちょっと何でもいいんですけども、はい、置き攻めのことで、はい、結構、まあ、自分ルーク使ってるんですけど、はい、ルークって密着で置き攻めの条件になることが多くて、はい、引き中とか、はい、その時になんか相手をうまく崩せなくて、うん、結構そこでその立ち回りをあんまりいけずに置き攻めでダメージ取りきれなくて、うん、負けることが結構あるので、うんはい、なんかどうやったらいい感じに置き攻めを通せるのかなっていう。これじゃあトレモでやりましょうか、はい。置き攻めで結構大切なのって、はい、相手がどう受けてるかっていうのが結構大事なんですよね、はい、おそらく置き攻めで崩せない人の特徴なんですけど、はい、打撃を重ねまくってるじゃないかなと思います、うん、よく、言われてるのは打撃と投げの二択であるってこう思ってる人いるかもしれないですけど、打撃と投げは全然二択になってないですよね、はい、基本的には締めと、投げの2択です、このゲーム、スト5は、はい、なので、締めと投げの2択をしてたら、崩せないっていうのはないんですよね、うん、なので、じゃあちょっと、俺に置き攻めしてもらっていいですかね、はい、なんかいつもやってるようなこうやって結構投げとか、ね、あなるほど投げが多めでは自分これ、はい今の置き攻めのもうダメなんですよ、はい、実は、はい、これ、理由、今置き攻めしたじゃないですか、はい、これ、はい、と、あ、くだってますか、はい、あ、このね、投げの距離がね、結構大事で、はい、今のは、はい、いいんですよ、はい、これはダメなんですよ。なるほど。これ、わかるかな。これはね、いいです、うん、どこでしょう。なんかちょっとなんかシミができる前になってますよね。なんか自分は結構密着でやっちゃってるので、はい、ね、密着は微妙なんですよ、うん、なぜでしょう。やっぱ昇竜と読み合いになっちゃうからです。うん、
妙な理由があるんですけど、昇龍をっていうよりは、投げ抜きに対してじゃどうやって崩すの、なんですよ。じゃあ密着で相手が投げ抜けします、どうやって崩します。まあ遅らせ打撃か一発刻んでちょっと下がるぐらいしかない、ね、あそうですよね、はい、一発刻んで下がる分にはいいと思うんですね、はい、重要なのはド密着で投げた時に投げ抜けされるっていうのが起きるんですよ、はい、さっき言った通り遅らせ打撃を打つと崩れるじゃないですか、はい、遅らせ打撃したくないですよね。そうですね、じゃ あ, 最速投げ打ってもらっていいですか、はい、これ、はい、になっちゃうんで、要するに画面端で密着で、投げをチョイスするイコール、うん、その相手の投げ抜きに対して遅らせ打撃じゃないと勝てないと、うん、で遅らせ打撃はただの運ゲーなんですよ、うん、で相手の投げ抜けの気分で早く押されたら負けちゃうじゃないですか、うん、ってことは置き攻めしてるのに読み合いがあんま強くないんですよ、うん、だって相手が最速で投げてきたら負けちゃうからそれは嫌だ、だから打撃を埋めようとか投げを打とうと思って崩れるんですよ、うん、ただこれだとそのド密着ってそのレバー後ろ入れるというか投げ食らうじゃないですか、これがやっぱ弱いんですよね、うん、そうなのでこれならスカルじゃないですか、うん、これだと相手の投げ抜けの速度のに依存しないんですよ、うん、その遅らせで投げ抜けをしたり最速で投げ抜けをしたりしても避けれるじゃないですか、うん、だからド密着の置き攻めは強くない、うんうん、もしド密着するならここから入った方がいいです、うん、ここから入ることによってその、うん、ガード後の、次 の,、その投げとシミの読み合いになるんで強いよっていう感じなので、うん、そうおそらくね崩せてない理由はそこなのかなと思いますね、うん、だ基本的にあの逆の目線でもいいんですけど、うん、相手があこいつド密着で置き攻めしてきてるなと思ったら投げ抜きしていいです、うん、なるほど、まあ、そこで遅らせだけ食らったら、まあ、しょうがないかなぐらいの、もっと早く投げを押せばよかったってだけなんです、はい、すげえシンプルなんです、はい、遅らせだけ食らったら、うん、投げ抜きしなければよかったじゃなくて、はい、もっと早く投げを打てばよかった、うん、で、うん、読み合いが完結しちゃってるんですよ、はい、だからド密着はあんま良くないよっていう感じです、うん、あれ逆に、はい、逆パターンもありがたいです、はい、そうなんだろう、こういう時は多分こうなるじゃないか、はい、この時は遅らせだけが OK です、はい、じゃあ、投げ抜きしてもらっていいですか、はい、こうなるんですか、はい、これ自分が中央に戻ってるじゃないですか、はい、だから追い込んでる時の遅らせ打撃は弱いんだけど、はい、追い込まれてる時の遅らせ打撃が強いんですよ、はい、理由は投げ抜きした時に後ろに投げるから、はい、そうです、あのいい方向に行けるんですよ、うん、そうみたいな感じで、ただ要するに中央では遅らせ打撃は結構ありなんですよね、うん、当たった時の期待値が高いんだけど、うん、投げを食らった時 の, このリスクが低いかっていう感じなんで、うん、そういう風に置き攻め選べるとちょっと変わるのかなと思います、うん、画面端はもう本当に趣味と、うん、趣味と投げだけでいいです、はい、うん、あの端で攻めてるとき上手い人でやると結構ファジー前ジャンプで入れ替えられちゃったりとかするんで、うん、なんか趣味選んでもいいのかなっていうのがちょっとなっちゃうんです。そうですね、はい、まあ、よくあるのが、うん、ルークって、うん、あジャンプしてもらって、はい、これで終わっちゃうじゃんみたいな、はい、ありますよね。これでやっと打撃なんですよ、うん、これでやっと打撃を打った方がいいですね。まあ、ファジージャンプって言っても投げを避けるファジージャンプ超むずいですよ。あの多分投げが重なってないですね、おそらく、うん、けどやっぱジャンプされてるのは全然問題ないと思いますね。こういう感じでやっぱ、うん、あのなんだろう、なるし、うん、打撃打てばいいってなるから、うん、まあ、俺もファジージャンプしまくるんですけどね、はい、一応ルーク戦は、うん、あけどド密着投げはやっぱ一番ないですよね、はい、まあ、逆に言うとあれなんですけどね、ここの動きが強かったりするんですけど、はい、あと
あと物販の話なんですけど、はい、自分本当に物販が当たらなくて、あのランクマッチとかやっててもマジでヒット数1割ぐらいなんですよ。なんでなんか結構上手い人と当たるとちょうど自分が打った時だけガードされてて、なんかプロの人ってどうやってその勝利を警戒した打ち手にしてるのかなっていうのは、はい、なるほど。その相手の受け方では結構大事だったりするんですよね、はい、例えば昇龍が当たらない人の特徴として、はい、めっちゃめちゃしゃがみガードが長いとかだと昇龍、はい、は俺は相当食らいにくいです、うん、理由、じゃあしゃがんでもらっていいですか、はい、これを食らってくれる人って置き攻めする必要がないんですよ、うん、だって昇龍警戒しながらダメージが取れちゃってるじゃないですか、はい、なので追加動画が大事なんですよね、はい、で昇龍が1割しか当たんなかったら、うん、暴れが9割通るってことじゃないですか、はい、それは別に問題ないじゃないですか。そうそうそう、はい、これあの要するに読み合いなんで、1割しか昇龍拳が当たんなかったら9割暴れが当たる通る、はい、っていう風なのが大事で、はい、おそらく受け方がすげえ待ってるのかなと思います。結構自分ファジーガード多めなんで、うん、はい、そうすると昇龍警戒しながらあとグラップしてもらっていいですか、こういう動きとかされちゃってるんじゃないかなと思いますね。うん、まあその本当にただの読み合いなんで、はい、打つか打たないかただ、うん、受け方次第でそういう風にちょっとなってんのかな、まあ、やたら当たらないってことですよね。マジで当たらないですね、うん、でしゃがみ中継とか打っちゃえばいいんじゃない。そう、あの自分当たらなすぎて、もう勝利打ってないのにかかるとってもうチワシ暴れとか、うん、で無理やり読み合い回していくんで、うんうん、それはそれでいいと思いますよ。いいですか、うん、勝利打ってないけどまあいかチワシ打っちゃってみたいな感じでやってるんで、うん、大事なのはその当たると思って打つべきで、うん、当たらないと思ってるんだったら、うん、それが多分その読み合いなんですよ、うん、なんでそれは別にそれでいいと思いますよ、うんうん、基本的に重ねてくるのに打った時だけ当たんないよっていうのは基本的にないので、はい、まあ、もしかしたらなんかちょっとなんか癖みたいなのはあるのかもしれないですけど、うんうん、まあ、そこはねあんま気にしなくて大丈夫だと思います、はい、うん、さっきのなんか置き攻めの話なんですけど、まあ、さっき自分その置き攻めが通んなくてそれ最近サプレッサー使ってるんですけど、サプレッサーって俺は1の方がいいと思います、はい、そうなんです。なんか甘いっていうか、なんというか、なんすか、なんかそのシステムにあやかってなんかめちゃくちゃサボってるみたいな感じがして、そのさっきの置き攻めの仕方と確かにサプレッサー強いんですよね、はい、要するに投げに勝つ動きじゃないですか、はい、だから強いんですけど、はい、まあ、正直市民すればサプレッサーする必要ないと俺は思うんで、はい、うん、まあ、1位の方が基本は強いのかなって。その置き攻めのド密着置き攻めみたいなのをちょっとこう改善するだけで変わるんじゃないかなと思います、うん、理想はね投げ抜け見てからボタン押せるといいなと思います、ね、はい、ちょっと頑張ってみてください、はい、ありがとうございました。あ、よろしくお願いします。お願いします。なんかすごい箱ですね。すいません。これなんかどこさんですか。どこさん、自分ですけど。ああ、そうなんですね。自作です。確かになんか見たことのない。そうですね、こうフィンガーマフィンマフィンですね。うん、箱もスパイ&スパイの箱みたいな感じですね。まあ、そんな感じです。なるほど。はい、じゃあ、ちょっと対戦、なんかやりたいキャラとか、私あの気になってる部分みたいなのありますか。アキラ使いなんですけども、うん、割とその地上で戦わなきゃいけない相手とかで、うん、あの攻め方に困って負けちゃうみたいなのです、うん、なんか。そういう相手に、まあ、地上戦をどうやってばいいのかなっていうのがちょっと分からなくて、あ、なんかアキラは、はい、まあ、俺ナリ君、はい、結構一緒にとか最近やってるんですけど、もうなんか、うん、なんかナイフちらつかせて脅すみたいな感じのキャラですね。はいはい、まあ、そうなりますね。
なので、はい、うまくやるっていうのは、うん、うまくないかもしれないなと思います。あくまでもやっぱこれ食らうとやばいよねって技が多いじゃないですか。そうですね。やっぱそれはね、どんだけこう、あ、じゃあ何のキャラがいいですか。じゃあルークでお願いします。はい、まあ、ルークやっぱきついな。嫌ですよね。まあ、ナレ君なんかね、結構、まあ、うん、まあこうきついと思いますよ。なんか普通にやってる地上戦も勝てないし、上出せる人に飛んでもしょうがないしってなっちゃう。あ、まあそうですね。まあ、ルークに飛ぶっていうのは、まあ、はい、あのやった方がいいんですけどね。うん。うん、気になった部分はやっぱありますね。しゃがみ中継からあのあれやるじゃないですか。あれはね、多分打たなくていいと思います。アキラってやっぱりその爆発力、基本的にその殴り合いするじゃないですか、はい、きついんですよ、うんうん、ただ当たった時に痛いっていうのがすごく大事なんですね、はい、で、あの中継からのその球、これ例えばこの状況ってゲージがないからまだいいかなと思うんですけど、はい、ある時にやると、うん、じゃあ、じゃあゲージ1本ずつ持ちましょうか、はい、じゃあ殴ってもらっていいですか、はい、でしゃがみ中継打ってもらっていいですか、でそうですね、うん、今3回ぐらい当てたのに1回でまくられちゃったじゃないですか、はい、これ結構大事な考え方なんですよ。でアキラは特にこの考え方を持った方が良くて、いやめっちゃ減るよみたいな、だから動かないでねみたいな、あのしゃがみチューパー連打してもらっていいですか。ループの強さって動く相手には球が機能します。でこれって要するに球があるから動かないでね、だから俺は攻めるよっていうのがルークのその王道的なやり方なんですけど、アキラはこれ弾じゃなくてこれを火力に変えるんですよ。あの当たったらめっちゃ痛いよ、マイダイパーで打ってもらっていいですか、まあ、そのうちクラカン多分すると思うんですけど、当たったらめっちゃ痛いよみたいな、いいのを見せる、そうなんですよね、ここみたいな感じで、そう当たったらめっちゃ痛いよ、だから動かないでねつって、ガンガン歩いてしゃがみ中継とか中盤とか中継とか振りに行くっていうのがやっぱアキラの俺はコンセプトかなと思うので、そのこうフラフラしながらしゃがみ中継あのバンっていうのは、うん、多分あまり機能しない、怖くないですよね、怖くない単純に、その立ち回りがきついキャラなんですよ、もう
きついんだけど火力が高いんで、うん、トータル勝ちますよみたいな。でじゃんけんは勝てないんだけど勝った時やばいぞみたいな感じなんですよ、はいはい、うん、だからお前俺とじゃんけんする覚悟あんのかってやって攻めるキャラなんですよ、はいはい、で今だとなんかすごいちょっと消極的な選択肢になっちゃってるんで、うん、そのなんかそこな気がしますね、うん、ただここね結構めんどくさいのが一枠に頑張んないといけないですよね。そうですね、一枠にしたくないですよね、なんかね、まあ、したくないですね、したくないですよね。わかります、うん、難しい、うん、そうなんですよね、うん、ちょっと溜めてる時とかでこう当てたりとかして火力がある入れ込めるよねみたいな感じですよね。そういうのがちゃんと機能すればまたちょっと、まあ、スキル1なんでそうそういう風に攻めるのもあるのかなって。あと置きとかもっと あるといいかもしれないですね。しゃがみ中盤とか、うんうん、なんかね、そのやっぱしゃがみ中盤中継打った瞬間にリスク達成してるんですよ、うん、はい、絶対に、うん、でなんかそのしゃがみ中継を打ちました、ガードされて打ちますっていうのがガードされてゲージもらえたからリターンだと思ってると思うんですけど、打った時点でリスクがまずある。しゃがみ中継を当たったかそのガードされたかスカッたかどうかは置いといて、うん、ボタンを押した瞬間にリスク達成してるんですよ、はい、なのでそのリスクをやっぱリターンで回収しないといけないなっていうのは思いますね、うん、もっと言うとアキラってレバーを前に入れるイコールリスクなんですよ、はい、で、あの弾食らっちゃうじゃないですか、はい、結構大事なんですよ、うん、俺とかミカ使ってるときはなるべくレバーを後ろに入れないようにしますね。あ、理由は近寄らないといけないキャラクターじゃないですか、はい、レバーを前に入れるイコールリスクです、うん、ってことはレバーを後ろに入れるイコール、リスクが高い行動なんですよ、うん、レバーを後ろに入れるって防御行動だからなんかこう、はい、何も思わないじゃないですか、うん、けど俺はレバーを前に入れるってのをリスク感じてるんでレバー後ろに入れたくないですよ、はい、うん、だこうやって寄ったりするとすごいプレッシャーがあります、はい、こうやってやるとレバーを前に入れてる時間が長ければ長くなるほど食らう確率がやっぱ上がっちゃうので、はい、その寄らないといけないキャラクターはなるべくやっぱレバー前に入れない方がいいですね。プレッシャーがありますね。でしかも当たった時に痛い方がいいですよね。そこら辺ができるとやっぱアキラっていう感じになるのかなと思います。ただ前でやっぱあのガードされると確定もらう距離ってあるじゃないですか、はい、全然打っていいと思います。大事なのは打つことなんですよ。で相手をこうビビらすことができるとすごくこう攻めが通りやすくなるのかなと思います。そのマイダイパンをとか台形とかでクラカンを匂わせてステップしたりとか思いっきり踏み込んで技を振るとかがやっぱすごく大事なのかなという、なんかゲーム的な攻略じゃないんですけど、はいはい、なんか人間的な攻略じゃないですか、はい、これはねアキラやんないといけないんですよ、キャラが強くないから、はい、もっと言うと弱くはないと思うんですけど、うん、ルークとかに比べるとやっぱ強くないと思うんですよ、はい、そうですね、で多分ゲーム内の利だけでやると、うん、ルーク使った方がいいになっちゃうんですよ。あ、だからこそそのアキラっていうキャラのそういういい部分、火力っていい部分を使って相手をこううまく黙らすっていうのができるとよりこう寄りやすくなるのかなっていう、はい、その崩しやすくなるのかなとは思いますね。なるほど。そうだからここら辺は結構難しいかもしれないですけど、まあ、そうですね、多分ね自分より強くない人と やると簡単なんですよ。あ、まあ、はい、こいつビビってんなって分かって、うん、どしどしいけんですけどね、うん、確かに強いとなんかちょっとやりにくかったりしますよね。そうですね。で、まあ、そこはねちょっと頑張ってほしい。頑張ってほしい。わかります。だリスクっていうのはあんま気にしなくていいですよ、はい、どっちかったらその相手をビビらすことがすごく、まあ、なんか重要な気はします、ね、うん、わかりました。頑張ってください。はい、ありがとうございます。はい、お疲れ様です。もんで、はい、終わりましょうか。すいませんね、なかなか、すいません。じゃあお疲れ様です。お疲れ様でした。うっ、自己限また、はい、来週はお休みです。お休みですね。すいません、はい、あの金曜日、SF なんで、はい、ちょっとやれないという、はい、はい、SF の前は、はい、では、林さんありがとうございました。ありがとうございます。お疲れ様です。